はい、皆さん、こんにちは。ですね、今回は、コーヒーをですね、ちょっとドリップしていこうかなと思いまして、最近ですね、買ってきました。カリタのドリッパーと、あと、ポットと、そして、豆をひくね、手動の、ひぎぎをね、買ってきて、そして煎り豆を買ってまいりました。よし。では早速ね、豆をひいていきたいと思います。よしよしよし。豆はね、今まで買ったことなかったんで、ね、この豆ですよ。まさに豆。今までずっとドリップじゃねえや、ドリップ用粉のやつ買ってたんで、こちらをとりあえず、まあ、2杯分 ?2 杯分。2杯分をですね、こちらの、挽き機に入れまして、足して、どうだろうな。まあ美味しいらしいんだけどね。豆の方が、豆を自分で挽いてやった方が、まあ多分上級者になるとさらにね、自分で豆をね、煎るレベルになってくるとは思うんです。あれこれ、はまんねえ。あれ？なにこれ？入らねえ。豆をね、引いていきましょう。手動式。うわ、これはひどい。これちょっと粗すぎるわ。これね、自分でね、豆の粗さを自分で調節できるんですけど、かなり、これ荒すぎるわ。これはあかん。初めてなんで、どんぐらいの荒さなのか。これでも十分荒いな。ちょっと、とりあえず、中細引きぐらいまで。しないと。どんぐらいなのか。中細引きぐらい。手動なんでね、どんぐらいの細かさなのかっていうのが、自分で微調節しないと。このぐらいかな。
こんなぐらいかな。終わりました。うん、こんなもんだな。よし。でですね、ペーパーフィルターをセッティングしまして、まあ、前ね、メリタのね、コーヒーメーカー使ってたんですけど、なんかカリタの方がメーカーがね、なんか、良さげな。メリタよかカリタの方がなんかいいような気が。するので。結局コーヒーメーカー買ったんですけど、またドリップの方に。なんかドリップの方がね、なんかコーヒーメーカーでやるより、なんか自分で作ってる感があるんで。あ、でもまだ粗いかな、これな。うわ、粗いわ、これ。あ、めっちゃ粗いわ、これ。むちゃくちゃ粗いわ、ほら。この粗さ。もう豆が。もう豆の原型が残ってる。まあ、ええわ。とりあえず1回目はこれぐらい。仕方ない。仕方ないです。よし、で、電気ケトルでお湯を沸騰させたんで、ここに挿入してと。まあ、これで直に沸騰させることもできるんですけど。よし。そして、こっからですね。見せ場はこっからです。こっちに。あんまり見えないかな。手持ちでやる。いきまーす。ちょこっと入れて30秒ほど蒸すらしいんですけど、で、あんま膨らまないですね。自分でやっぱりあれなのかな、焙煎しないと膨らまないのかな。てか、そもそもがして、これ、豆が粗すぎるんじゃないか、これ。豆が粗すぎるんだったら多分。豆が多分ね、粗すぎて膨らむもクソも。あ、でも若干膨らんでるね。ほとんど泡立ってもいいしね。この自分で焙煎、豆焙煎するか。
焙煎用の生豆買って、自分でなんかフライパンかなんかでいるのかな、ちょっとわかんないけどね。でもまあ、なんかそれもあれだしな。アマゾンで安い、ま、普通の、ひき豆じゃない。豆、焙煎した豆がね、グラムで、900円ぐらいか。安いやつが、ベストセラーで1位だったんで、それ今度から買ってみようかなと。今日買ったのが、今日のお豆ちゃんが、UCC のロイヤルブレンドっていう。これ600円ぐらいか。270g で600円ぐらいのやつなんですけど。大して、良くはないのか。とりあえずですね。まあ、初挑戦。こんなもんでしょ。あ、もう十分出てるな。もういいわ。まあ、2杯分の量の豆なんで。あんまり出しすぎてもうまくない。これ後で調節しねえと、これ明らかに粗いわ。それじゃあ飲んでいきましょう。じゃーん、今日届きました。アマゾンの限定のね、アマゾンコップ。でもね、これね、コーヒーのね、飲むとね、この缶コーヒーと全然味違うからね、ドリップがね、ドリップコーヒーって、インスタントコーヒーとか、全然味違うから、そうじゃあいただきます。まあ、まあまあ。ちょっと酸味が強いかな。ちょっと酸味が強いですね。俺酸味強いのあんま好きじゃないんで。基本的にコーヒーのね、美味しい、俺が最近っていうか普通に飲んでて美味しいところは、あれですね。セブンイレブンのアイスコーヒーが非常に美味しい。100円の、店の、レジの横にあるやつ。あれが非常に美味しい。です。本当にあれアイスコーヒー。まあ、ホットコーヒーもそれなりに美味しいんですけど、アイスコーヒーがね、めちゃくちゃ美味しいんです。本当に美味しいです、あれは。本当にあのアイスコーヒーは美味しい。冬でも俺はあのアイスコーヒー飲みますから。うまいから。ホットコーヒーよかね、アイスコーヒーの方があれ。あれがそもそも濃い。多分濃いと思うんだよ。あのアイスコーヒーってそもそも氷を入れるから、濃いめに抽出するんですけど、その関係で、多分、濃いんです。だからね、だと思うんだけど、すごい香りが良くて、すごい美味しいんですよ。あれは。これちょっと微妙に香り弱いな。香りが弱いな。苦味もあんまり強くないね。酸味は強いけど。まあ、こんなもんか。とりあえず。まあ、あんまり、正直言ってそんなに美味しくはない。
ちょっと粗すぎたっていうのもあるしな。豆が、引き方がちょっと、粗すぎて。もう粗引きになってたね。粗引きどころか、超粗引きぐらいになった。まあ。まあまあまあ。まあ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 。全然膨らまなかったしね。他の動画とかで、コーヒーのね、ドリップしてる動画あるんですけど、すごい膨らむんですよね。あれはやっぱり新鮮だからかな。新鮮な豆だから膨らむのか。それとも、他になんか、あるんですかね。まあでもコーヒーはね、ドリップした方が絶対うまい。てかそもそもね、俺基本的にブラックしか飲まないんですけど、缶コーヒーのブラックってもうどうにもかにも酸っぱくってね、すっげえ酸っぱいんだあれ。酸味が強すぎるんだよ。あれは何なのかと。で、そのくせまあ苦味はそれなりに強いんだけど、香りもあんまりないしね。とにかく酸っぱいんです。だから俺は、あれはちょっとな。あれは嫌いですね。でもセブンイレブンのね、コーヒー、ホットコーヒーとかはね、普通にうまいんです。酸味も強くないし、やっぱり缶コーヒーはダメだね。とにかく。缶コーヒーはダメ。缶コーヒーのね、ブラックもダメだしね。普通のやつもダメ。甘すぎて。で、まあ、唯一許せるとしたら、微糖かな。微糖なら、それなりに美味しいとは思うんですけど。まあねえ。まあ、微糖じゃないと逆に、通常のやつは甘すぎてな。本当に甘いんだね。甘すぎてね。どうなってるの？まあ、微糖は微糖で甘味料が使われてるんで。まあねえ。ちょっと、嫌だなというのはあるんですけど。まあ、あとコーヒーね、基本的に、会社か、帰ってきてから飲もうっていうのもね、飲むとやっぱり眠くならなくなるんで。眠れなくなっちゃいますから、なんか普段飲む日がないんですよ。とにかくまあ、休みの日だけ。まあ朝は俺すぐ、起きてすぐ、飯ちゃちゃっと食って、もう時間がないんで、バババッと食って、出かけるんですけど。はい、これは三つ星。これ微妙だったな。はい、ということでご視聴ありがとうございました。